こいつさ、大学を中退した後にブラブラと世界中を旅してたんだ。それで帰国したら弁当屋でアルバイト生活。高卒の底辺ってほんと惨めだよ。美しい令嬢揃いの合コン。そこに呼ばれた俺は、今はエリートの元同級生からボロクソに罵倒される。なぜここまで言われなければならないのだろうか。理不尽な仕打ちを受けた俺は苦悩するが、ある話題から状況は一変し、こいつはね、要するに高卒のクズなんですよ。俺は宮坂智則。現在27歳の独身だ。小さい頃から料理を作るのが趣味だった俺は、いろいろな国の料理を知りたいと考えていた。その気持ちはどんどん大きくなり、やがて俺は大学を中退し、料理修行のため海外に行くことを決意する。ただ、俺は逡巡した。大学を卒業することが最低ラインと言われているこのご時世、自分の夢を優先して中退しても良いものなのだろうか。夢を追うのはいいが、その後に安定した生活が手に入る保証はどこにもない。それでもいいのか？どうしよう。他にも悩みはあった。無理して大学に進ませてくれた両親。そのことを考えると申し訳ない気持ちでいっぱいだ。恥ずかしながら俺の家は決して経済的に恵まれたものではなかった。父一人では稼ぎが足りないから、母はパートを掛け持ちして俺の学費を工面してくれた。そのことには深く感謝している。だが俺が夢を追うことは、その気持ちを踏みにじることになるのではないだろうか。そう思うと夜も眠れなくなってしまった。しかし、俺の予想に反し、当の両親は行くべきだと背中を押してくれた。いいの？そこまで熱い気持ちがあるのなら、私たちのことは気にせず行ってきなさい。あなたの人生だもの。あなたの生きたいように生きなさい。誰がどう見てもわがままなこと。だが両親はそれでも俺の背中を押してくれたのである。頑張ろう。その決意を胸に海外へと渡った俺は様々な国を渡り歩いた。現地の料理を数えきれないくらい食べ、猛烈な勢いでレシピを書き記した。時には店の手伝いもさせてもらったと思う。楽しく充実した日々だったが、決して楽なことばかりではなかった。辛い目や大変な思いも数えきれないほどしてきたし、正直命の危険を感じたことも一度や二度ではない。それでも海外の生活は俺を人間的に何倍も何十倍にも成長させてくれた。1年後、日本に戻ってきた俺は間を置かずケータリング会社に身を投じた。店のように客を待つのではなく、依頼を受けてこちらから出向くケータリングサービス。正直、俺にとっては店舗よりもこっちの方が性に合ってると感じていたからだ。待っているだけではどうにもならない。何か目指すべきところがあれば、自分からどんどん動いていかないと何も変わらない。俺は長い海外での生活でそのことを学んだし、日本に戻ってきてからそれを実践した。大学時代の同級生である藤岡から突然連絡が入ったのは、まさにそんな時である。またか。俺は少なからず嫌な気分になった。藤岡との付き合いは長いが、俺にとって心地よいものではない。どうしたんだ急に。よう弁当屋、また合コンに誘ってやろうと思ってな。え？俺の予定や感情など全く気にしない様子で、藤岡は次の土曜日夜の6時からな、と続ける。こいつはいつだってこの調子だ。俺のことなんて全く気にせず、ただ自分の予定や都合だけを一方的に押し付ける。本当に勘弁してほしい。どうせ弁当屋なんて暇だろ。
帰国しようと社長令嬢が集まるんだから、俺に感謝してちゃんと予定合わせろよな。そんな。どういうわけか知らないが、藤岡は大学を中退した俺をひどく見下していた。彼はいわゆる学歴至上主義者で、有名大学を卒業していない人間を人間扱いしない。本当にどうしようもないやつだと思うし、歪んでいると思うが、何度注意しても改めないから俺は諦めている。いいか弁当屋、土曜日の夜6時だぞ。加えてケータリングサービスとは何なのか理解しておらず、何度説明しても弁当屋という呼び方を変えてくれない。藤岡は学歴至上主義者であるのと同時に職業差別もひどく、清掃員や工場で働く人間をこれまた同じ人間とは見なさない。引き立て役くらいにしかなれないんだから、ちゃんとその辺踏まえてな。そして合コンに誘ってくるのは自分を引き立てるためだ。俺は人間ではなくトロフィーか何かのような扱いなのだろう。ただ思うところは多々あるが、俺は合コンに誘われることには感謝している。いろいろな人に会うことは楽しいし、自分の人生を豊かにしてくれる。そのことは紛れもない事実だ。行くしかないか。藤岡とは可能な限り関わりたくない。だが俺は自分のために彼と付き合っていた。これも仕事のうちと考えれば腹も立たないし、嫌な思いさえすれば新しい人間と知り合えると考えれば安いものだろう。数日後、予定通り合コンが開かれた。男性陣は俺と藤岡、女性陣は倉田さんと夏目さん、合計4人である。俺はですね、始まるなり藤岡は早速自慢話を開始した。トップの成績で大学を卒業して、今は大企業のエリートなんですよ。へえ、すごいんですね。でしょう。倉田さんが食いついてきたので、藤岡は俺にゲスな視線を送ってくる。そして、それに比べてこいつは、と言い放った。こいつはね、何を思ったのか、2年で大学を辞めちゃったんですよ。要するに、高卒のクズってわけで。あら、それは大変ですね。女性陣は俺に同情の視線を送ってくれたが、藤岡は構うことなく続ける。それだけならともかく、今度は世界中を放浪し始めたんですよ。放浪の旅？困惑し始める女性陣。それを見て気持ちよくなったのか、藤岡はどんどんテンションを上げていく始末。帰国した後は当然どこにも就職できなくて、今は弁当屋でアルバイトをやってるんです。ほんと高卒って惨めで、あまりにもかわいそうだから、今は俺が面倒見てやってるんですよ。こんなの当然大嘘だ。藤岡は俺を踏み台にする形で自分がいかに優しく、そして俺よりも優位なのかアピールしているに過ぎない。まったくヘドが出る。藤岡さんはすごく優しいんですね。とんでもない。哀れで仕方がないと思っただけですよ。だが藤岡は謙遜しながらも俺に対する攻撃をやめなかった。夏目さんの会社ってさ、有名な食品会社らしいんだよ。彼女はそこの社長令嬢で、もしご機嫌を損ねたら、お前の弁当屋なんか影も形も残らなくなるんじゃないか？え？夏目さんが困惑するのをよそに、藤岡は得意げになって話を続けた。俺のことなんて正直眼中にもないらしい。どういうお弁当をお作りで？一方夏目さんはどうにかして雰囲気を変えようと試みる。教えていただいてもよろしいですか？だから俺は
彼は弁当屋と言っていますが、本当はケータリングの会社にいるんですよ、と告げる。本当ですか？途端、夏目さんの表情は明るくなった。何か感じるところがあったらしい。ええ、いろいろな国の料理を出しているんです。それが売りで、外国人向けのパーティーにもよく呼んでもらえます。ちゃんと日本人の方も楽しめるように調整していますけどね。そこまで話したとき、夏目さんは、あれと首をかしげた。どうしました？もしかして。夏目さんはスマホを取り出して慌てて操作し始める。それじゃあ、これはあなたですよね？そして俺にその画面を見せてきた。映っているのは紛れもなく俺である。俺が料理を提供する姿。あ、確かに俺ですね。俺は嬉しい気持ちになりながらも少なからず恥ずかしくなってしまう。全力で仕事をしているつもりだが、いざこうして写真で見せられるのは恥ずかしい。先日は本当にありがとうございました。え？続いて夏目さんがお礼を述べた瞬間、藤岡は困惑の声を上げた。どういうことだ？藤岡の中では俺は弁当屋で働いていることになっている。だが現実にはきらびやかな世界で配膳している姿。いい機会だから教えてやるよ。隠していても仕方がない。そう考えた俺は真相を話すことに決めた。俺はケータリングの会社で働いている。ただそれはアルバイトでも社員でもなく社長としてだ。そんな、お前世界中をブラブラしてたんじゃ。当然真相を知らされた藤岡は絶句していた。悪いんだけど事実だよ。少し前のことになるが、とある企業で大規模なパーティーが開催された。そこで俺の会社はケータリングをさせてもらった次第だが、驚くべきことにそこは夏目さんの父親の会社だったわけだ。それにしても驚きました。正直俺はその事実が信じられない。まさかこんな巡り合わせがあるとは考えられなかった。私も驚いていますよ。あの時の料理は全部最高でした。外国人のゲストさんもみんな美味しいと言ってくれていました。この後俺は倉田さんも交えて会話を弾ませたが、一方で藤岡は完全に蚊帳の外となった。俺が会社や海外放浪時代のことを話す傍ら、藤岡は何を言ったらいいかまるでわからない様子だったのだ。会計してくるわ。やがて限界に達した藤岡はそんな風に吐き捨てて席を立った。そしてこの日以降、藤岡が俺を合コンに誘うことは一度もなかった。結構楽しかったんだけどな。俺はそのことを残念に思った。確かに藤岡はめんどくさいやつだが、藤岡のおかげで多くの人間と知り合えたのも事実。その機会が失われてしまったことには思うところが多々ある。まあ気にしても仕方ないか。だが俺は気にしないよう努めた。それよりも刺激的な出来事が起きたからだ。最近夏目さんが新入社員としてうちの会社に加わった。彼女は俺の人間性に惹かれたと語り、一緒に働きたいと思ったそうだ。よろしくお願いいたします。こちらこそ。藤岡とは嫌な思い出ばかりだ。だが彼は一つだけ俺に幸せをプレゼントしてくれたようだ。最後までご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。